今日はすごく晴れています。こちらが929マスアパートメントのビルです。周りの環境はとてもいいです。セントラルスクエアとハーバードスクエアの間にありますね。こちらがアパートの正面玄関で、これがエレベーターです。このエレベーターの先の方に、郵便と、ランドリーですね。で、これはカードで利用できるみたいです。こちらがエレベーターで、このショールームは、ワンベッドなのですが、一応似たような感じ で中に入るとちょっと他の方も今見ているのですが、キッチンですね。ちょっと狭いですが、まあ5、6ヶ月にはちょうどいいと思います。で、棚も綺麗です。で、電気ストーブがあって、洗浄機もあり、電子レンジもあります。冷蔵庫もいいサイズだと思います。こちらがリビングですね。とても大きいエアコンがついています。で、外のベランダなんですけれども、見渡しはとてもすごくいいです。こっちが南向きですね。ボストンのダウンタウンが見えます。ワンベッドのベランダってこんなに大きいんですね。こちらはワンベッドですけれども、スタジオの場合はこのベッドルームはついてなくて、こちらが、バスルームですね。シンク、トイレ、浴槽付きです。駐車場から、外に出ていきます。ハーバードスクエアに向かって行きます。このマサベでは、マサチューセッツアベニューではバスも通っています。信号なので一度切ります。さて、目の前にハーバードがもう見えます。こちらがもうハーバードです。とても便利なところにあると思います。